の動画が気に入っていただけたらチャンネル登録とグッドボタンしていただけると嬉しいです。 Twitter もしています。よろしければフォローお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。ゆきチャンネル